高速とか合流地点っていうのは基本的にはもう短時間でねパッと車速上げた方がいいんですよね。例えば一般道ですと車速を上げてもね先がゆっくりなんですけど、高速道路ってのは車速を上げても先がそのままのスピードで流れてるんで、そのアクセルを踏んだ分の燃料が無駄になるんですよ。だから、まあ、安全もね兼ねて、気持ちよく、ここはもうアクセル半分ぐらいで、ね、加速してもらっちゃっていいと思います。で基本的に加速っていうのはその2種類僕ら使い分けるんですよね。で一つは、まあ、街の中とかですと、これやっぱり基本的にはゆっくり加速って言ってますけれども、アクセルも本当3分の1か4分の1ぐらい、じわーっと踏んで速度を上げていく、まあ、いわゆるね E 加速とかふんわり加速って言ってますけど、まあ、そういう加速の仕方は一般道で、高速道路みたいに流れが速いところ、または日曜日とかでね非常にこう空いてる幹線道路とか流れが速いところっていうのは逆に短時間で加速して目標走行速度まで上げてしまった方が短時間で加速できるんで、まあ、それはそれでまた、ね、燃費がいいんですね。そのままずっと走り続けることができます。まあ、それもドイツ式と言ってますけれどもね、ヨーロッパの一つは基本的にそういうどちらかというと素早い加速をして燃費を稼ぐという方法があります。まあ、これは日本の場合ですと2つ使い分けるといいと思います。まあ、基本的に高速道路っていうのはね、まあ、大体僕は80から100キロの間で走ってます。で基本的にやっぱり上り坂で加速するっていうのは一番燃費に悪いんで、もう上り坂に差し掛かったら、速度キープですね。それ以上、まあ、なるべく落ちないようにアクセルを、まあ、ちょっと踏み足すぐらいですね。で逆に下り坂ではどんどんねアクセル踏んでると加速してしまうので、逆に下り坂はもうアクセルを戻して、また法定速度内で走るという走り方が基本になります。本当ね、こう下り坂って燃費稼ぐチャンスですからね。やっぱり下り坂をうまくこう利用して、本当こう滑るように、走るといいんですね。やっぱり家庭のエアコンもそうですけれども、うんと冷やしすぎとか、うんと強風にするっていうのは。やっぱりそれなりにコンプレッサーに負担がかかって燃費があるんですね。まあ、大体 5% から排気量の小さい軽自動車とか1リッタークラスの車ですとおよそ10% エアコンの影響で燃費が悪化します。まあ、ですから家庭のエアコンと同じようにやっぱり冷やしすぎず温めすぎずで使っていただけるといいと思います。で基本的にねずっとエアコンってよくボタンを押してオレンジのランプついてエアコンのねコンプレッサー回るんですけれども、基本的にそのエアコンが必要なのは暑くて我慢できない時、これ当然冷やさなきゃいけないんですけど、冬でもねずっと入れっぱなしでいるんですよね、スイッチを。で冬っていうのは暖房だけでいいんです基本的に。で使うのは窓ガラスが曇った時だけです。エンジンが楽をしてるとき、下り坂とか止まる前、まあ、そういったときにエアコンポンとスイッチ入れてあげると燃費の悪化を防げるんで、まあ、そういう使い方もあります。エアコンもですね、家庭と同じように、まあ、こまめに操作してあげることが燃費の秘訣だと思います。まあ、あとトンネルとかね、いろいろその電装品っていうのはそんなに消費電力燃費には影響するほどでもないんで、電気ケチったりねしないで、まあ、普通に乗っていただければいいと思います。まあ、燃費出す時には走行車線を使います。でな、追い越し車線っていうのはねやっぱり車速がすごく速くなりますし、すごくこう速度のやっぱり加減速を大きなたくさん使うようになるんですよね。まあ、それは燃費にもすごく良くないんで、実際なんですか、まあ、効率よく走ってると飛ばしてっても目的地に着く時間ってそんなに変わんないんでね、やっぱりこう余裕を持って運転することがすごく重要だと思うんです。まあ、それと高速道路の場合一番その燃費が悪くなるのはスピードですね。やっぱりまあ、制限速度100キロですけど、だいたい80キロぐらいから燃費ってどんどん速度を上げれば上げるほど悪くなるんですよ。だいたい
2000cc クラスの車ですと速度が10キロ上がると燃費が1キロ悪くなるんですね。だから例えば、80で走るのと110で走ったら30キロ違いますよね。そのとリッター3キロぐらいはずっと走ってるとですね、燃費が悪化します。ですから空気抵抗増える分ね、かなり損するんで、だいたい80から90ぐらいの間で走っていただけると一番高速道路は効率よく燃費が出せると思います。順調ですね。そうですね、今、東京からね、だんだん一度御殿場はずっと坂登って悪くなって、それからまたその富士山のね、そのずっと降りて、今ここは優位ですけども、またリッター21まで復帰したんで、多分これをずっとキープできる多分燃費かなっていうふうに思いますね。あともう一つね、やっぱり燃費稼ぐコツはですね、減速の時なんですよね。やっぱり例えば信号待ちとか、高速道路の料金所の手前とかって必ずこう減速しなきゃいけないですよね。でそこではやはり惰性走行でまずその燃費が稼げる。それと逆にエンジンブレーキを使うことによって、実はエンジンブレーキ使うとエンジン回転が1500回転以上では燃料の供給がゼロになるんですね。エンジンブレーキ何回使えば使うほど燃料消費がなくなるんで、その分燃費が良くなるんです。ですから本当に止まるときにはフットブレーキなんですけれども、積極的にエンジンブレーキを使って減速をすることによって、それでも多分 5% ぐらいはですね、一般道も含めて走ると、燃費が良くなると思う。で例えば電気自動車 iMiB のような車ですと、アクセル全部戻すと回生でね、ブレーキ電池を ね、 充電のために回生でしてしまうんで、ちょうどそのメーターの針がパワーと回生の中間になるようになるところと惰性走行でね、結構走れるんですよ。だから僕らもこういうガソリン車でもね、下り坂はなるべく惰性走行を使って距離を稼ぐという走り方します。でもくれぐれも絶対エンジンだけは止めないでくださいね。パワーステも引かなくなったりとかね、ハンドルがロックしたらもうおしまいなんで、絶対エンジンは止めないでください。やはり普段よりもちょっと車間距離を多めに取るといいと思います。というのはやはり他の、ね、前の車がスピードが遅くなったり速くなったりすると、それにつられて自分もね、加速減速するようになってしまうわけです。だからある程度車間距離を取っていくと、その間でクッションになってくれるんで、自分はずっと同じ速度で走れるわけです。ほんとしたね、こう交通の流れとか先のね、様子をよくこう見てですね、だいたい自分が走るスピードと同じようなこうパートナーって必ず走ってると見つかりますから、そういう人たちと一緒にこうね、同じ速度で走っていくとですね、高速道路の燃費ってすごく良くなるんですよね。で今僕80キロ75ぐらいかで、今ねちょうど前の車と同じ速度で走ってますけど、エンジン回転数はだいたい1400回転ぐらいですね。非常に効率いいと思います。今東京からで 21.2 キロまで燃費が来てます。で基本的にその省燃費運転ってあんまりね、その目標が高いとすごくやっぱりこう運転ね、ストレスになってしまいます。やっぱり車の運転って楽しくなきゃ、ね、いけないと思うんで、それはその自分なりにその目標を、ね、低いところから上げていけば、皆さんもね、すごくこう上手な省エネドライバーになれると思うんで、ストレスにならない程度にこう運転楽しみながらですね、一つのゲームだと思って、そういう数値のね、上げるために燃費を乗っていただければいいかなというふうに思います。今日は、東京から1日走ってリッター 21.4 キロという数字を記録しました。途中ね、ちょっとした渋滞もありましたけれども、基本的に順調にですね、来れました。で、私もね、というと、ラリードライバーというとやっぱりそのカットビっていうね、イメージ皆さん強いと思うんですけれども、やはりこう何かね、こうレースですと
まあ、タイムとか順位とか、ありますけれども、まあ、僕もプライベートでもやはりはその運転を楽しみながらやっぱりこうなんかこう目標というのは、ね、非常にあの欲しくて、まあ、のそれがあの僕の場合はエコランでした。まあ、それに目覚めて、だんだんこうちょっとずつあのハードルを高くして、まあ、今あの究極のエコランを目指してますけれども、実際に RVR、1.8 リッターの CVT なんですけれども、まあ、いろんなそのテクニックを駆使して、ね、すれば、ここまで数字が伸びるというのをあの、まあ、私自身も の、まあ、ある意味快感でもあるし、まあ、やったぜっていうねこういうあの充実感というのもあります。まあ、のやはりねこう運転って楽しくなければいけないんで、皆さんあんまり苦にならないように、ちょっとずつあの目標を定めてね運転されたらいいんじゃないかなというふうに思います。